また背伸びたんじゃないのか。元が縮んだんじゃない。国際交流基金主催 JFF プラスインディペンデントシネマをご覧の皆様、こんにちは。本日は配信作品旅立ちの島唄15の春から吉田康弘監督をお迎えしております。吉田監督、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今年がくしくも沖縄返還50周年という年にあってですね、またこの旅立ちの島唄を見られることがとても縁だなというふうにも感じております。まず監督、どのようにしてこの沖縄そして南大東島での物語を書こうと思われたのか、そこからお聞かせいただけますか。プロデューサーから南大東島という実在している島のテレビの20分ほどのドキュメント番組を見せてもらって、これをもとに映画にすることできないかというふうに打診を受けたのが最初なんですね。でそこは高校がない島なので、中学3年生になったらもう島の子どもたちはもうほぼ 100% 島を出ていくんですね。その時に、その島独特の民謡グループ、ボロジの娘っていうグループがあって、島でできたお別れの歌、家族、親に感謝する歌、その島唄を最後、島民の前でコンサートをして、それで出ていくという、儀式が行われていて、実際にあるわけですね。あるんです。その番組はそういう歌うところを追った番組だったんですよ。で、それを見せてもらって、母親がね、髪の毛を言ったりとか、着物を着付けたりとかして、泣くのを必死にこらえてるんですね、娘は。で、父親がまだずっと、距離感のあるところからその娘と母の姿をじっと見つめている、そういう眼差しとか、そういうことにすごく胸を打たれまして、この場面だけで映画になるなっていうふうに思って、ぜひ企画開発やらせてくださいっていうふうに言ったのが最初。そこからオリジナル脚本を書き上げられたわけですよね。いろいろな要素が出てきて、もちろんその思春期の物語であったり、家族の物語であったり、過疎の問題であったり、いろいろな主題が込められているんですけれども、監督はどのような考えのもとに脚本を練り上げていかれたんですか。はじめは小さな家族の普遍的な物語にしようというふうに、そのドキュメントを見て思ってたんですけど、実際南大東島に渡っていろいろ取材していくと、僕が思っていた、外から見ていた印象と全然違ってですね。沖縄ってやっぱり日本の中でも南の一番気候がいいところで、ちょっとリゾートとか観光で行かれる島なんですけど、その中でも一番端っこにポツンとある、まさに絶海の孤島っていう、沖縄の那覇とか中心部からもう360キロ離れている。そんなに離れてる。船で13時間離れている場所なんですね。そこに行った時にもうリゾートのイメージが全く打ち壊されて、砂浜がなくて、サンゴ礁が隆起してできた島なんで、もう本当に険しい、ここに人が住むのってすごく大変だなっていうことを感じさせるような、そういう場所だったんですよ。で、ここに暮らしている人たちの物語なんだって考えた時に、その島独特の宿命といいますか、その背負っているもの、そういうものがだんだん主題になってきて、那覇という場所からも遠く離れている距離感であったりとか、年長者の子供が出ていくときに母親が不安でついていって、でそこからやはりこっちの暮らしがまた始まって、2つの暮らしが始まって、なかなか戻ってこなくなるっていう問題が結構島のあちこち取材してたら、そういうふうに家族が分裂してしまっている状態とか、この島独特の何か抱えているものっていうことをちゃんと見つめる映画にした方がいいなというふうに思ってシナリオを作っていった。なるほど。じゃあそのお父さんが一人残されてしまうというのは、切実な現実ですね。そうですね。そしてその、村を歩いてると、唯一一つサトウキビの、産業工場があるんですけど、そこのトンネルにですね、すごく印象的なメッセージが書いてあって、この島は日本の国土を守るというようなことを書いているんですね。それはまさにここに人って一生懸命住んでる
っていうのをすごく感じるんですよ。ここに住むのを諦めてしまうと、日本の領土がぼっとなくなるわけですよね。はいはい、そういうようなことも何か感じながら、ここの産業を守っているっていうか、こうへばりついて住んでいる人がいるっていうことにメッセージをすごく感じて、そういうふうに父親が一人になっても残ると、またいつか戻ってくるんじゃないかというふうに残っているっていう姿もなんか描くことは意味があるんじゃないかなと思いますね。その元々の入植者が本土に近い方からやってきたので、いわゆる大和と呼んでますけれども、日本古来の方の文化と沖縄の文化が両方ある島だと。その島の成り立ちは4800年前からできてるんですけど、サンゴ礁が隆起して、でじわーっとゆっくり動いてきて、で今の場所にたどり着いてると。で長い将来を見るとゆっくり動いてるんですね、やっぱりまだ。で人が移り住んでからはまだ110年という歴史なんですよ。その移り住む時に、その島を開拓したのは、東京の方の八丈島からの移民たちで、その八丈島の人たちが沖縄の各人々をこう集めて、労働力として集めて、でいろんな島の人たちがこう開拓したという歴史があるので、その沖縄のいろんな島の人たちと、あとその東京の八丈島から来た人たち、こっちは資産家っていうことになるんですけど、いろんなこう文化が沖縄用語で言うとチャンプルーされてるっていう、そういう沖縄の各離島の中でもすごく珍しい成り立ちの島です。なるほど。今回民謡というかね、歌が大きな柱になるんですけれども、かなり勉強されたりとか、民謡にはどのようなアプローチをされたんですか？やっぱり沖縄の映画を作るときに、日本でもね、沖縄の映画ってたくさん名作もいっぱいあるんですけど、やっぱ沖縄の人々に聞いてたら、どこか外野の人が沖縄をこう外から見たような映画が多いと。やっぱ沖縄っていつもなんかこう陽気で、みんなこう元気で、空が青くて、で観光的なイメージなんですけど、でも曇り空もすごく多いわけですよ。台風があんだけ来るところなんで、南大東島ももうほとんどが曇り空だったりするんで、そういうなんかリアルな沖縄の映画を沖縄の人たちが見たいっていう風な意見をすごく聞いたので、そこを大事にしたいなと。ちゃんと沖縄の人たちがこれは自分たちのリアルななんかこう島の現実であるとか、喜びとかそういうことも含めてね、描いてる映画だというふうに思ってもらいたいなってすごく強く思ったので、もちろん勉強しましたし、スタッフに半分沖縄の人を入ってもらったんですね。カメラマンであるとか、その照明部であるとか、そういったところも東京からのスタッフと融合して、で俳優さんも、東京からついていったのは本当に5人から6人ぐらいの人で、あとはもう現地で那覇の人とか、あと島のもう本当にお母さんたちとかに、ちょっとお芝居リハーサルして出てもらってるんで、そういう意味では外からだけで見た沖縄ではないものを作れたという自負はあります。学校のお母さんたちとか、お祭りでいろんな食事を用意してるお母さんたちの皆さん、現地の方々。そうです、そうです。それはやっぱり監督としては映画のためにはそれが必要だったし、やっていて現地の人と一緒に作っているっていう実感があった。もう間違いなく映画の強さになると思ったし、その南大東島のものすごく宿命みたいなことを描こうとしている映画を、初めはね、それこそもう少し那覇に近い行きやすい離島とかを南大東島に見立ててとか、そういうこともやりがちなんですけど、我々。でも実際に行ってみるとどこの島にもない風景で、そこにしかないものをやっぱり切り取りたいとすごく思ったので、もうそっちにこう切り替えたら、やっぱり出演者もできるだけ島の人々のお顔をこうやっぱりスクリーンに映したいなというすごく気持ちになっていって、なるほど。
もう恥ずかしい恥ずかしいって言ってる人たちを一生懸命もう出てください出てくださいと。でも本当にそのなんか地元独特の雰囲気というのが画面にきちんと残っているのはそのおかげだなという、まあその中でもやはりこの映画について触れなければいけないのはヒロインを演じられた吉彩香さんですけれども、彼女の出会いと、まあ起用されたいきさつなどをお聞かせいただけますか。彼女はもうプロデューサーからどうですかっていうふうに、最初のシナリオを作る前に言ってもらって、でまずお会いしたいですということで、会ってお話しして、まさにリアル15歳だったんですね。リアル15歳。はい。で彼女もその東京に出てきてまだ1ヶ月とかのタイミングで親元をまさに離れて、東京に出てきて、シナリオを読んでもらったら、共感するところがたくさんあると言ってもらって、すごくやっぱ佇まいも凛としてますし、まあ眼差しがねやっぱりこう印象的だったので、やれるんじゃないかなっていう感触を持って、まあただね三線とやっぱり島唄、民謡ですね、独特の節回しなんで、それを習得するのにすごくやっぱり苦労しましたね。どのくらいの時間をかけてトレーニングというか。三線はまあ2ヶ月半ぐらい前から、東京でレッスンを始めて、向こうに行ってからもずっと民謡教室の先生に教えてもらいながら、でも立って三線弾くのってなかなか素人じゃ難しいらしいんですけど、彼女楽器すごくセンスがあって、それはね割とすぐ、習得できたんですよ。問題は歌なんです。ただの歌じゃなくて、なんか本当にもう芝居に近いんですよね。だからその気持ちにならないと歌えなくて、でその「あばよい」っていう歌のそのメッセージの強さみたいなものを、僕たちも実際その島で育った人、ついこの間コンサートで親にみんなの前で親に歌った子に初めてちょっと生で聴かせてもらったことがあったんですけど、もうその時にもうすごく圧倒されて、歌のパワーみたいなことに、こんなに強い歌なんだってやっぱり生々しく感じたんですね。でそれをやっぱり三好さんに見せて、その映像とか、これやらんとあかんで大変だなそれは。それでやっぱりおじけづくというか、すごく不安に思ったと思うんですよ。ただのやっぱりボイストレーニングして歌の音程を合わせるような、そういうことじゃないんですね、アプローチが。歌詞の意味とか、やっぱり生きてきたこととか、島の風土とか、そういうことがもう身に染みてないと歌えないような、そういう歌だったので、歌の上手い下手じゃないよと、これは本番のその日まで考え抜いて歌うしかないでという話をして、うまくいくかどうか分からなかったです。そこはもう勝負でしたね。まあラストに歌うわけですけれども、撮影もかなりあれは後半に行ったんですか？もう最後の前日ですね。クランクアップの前日。クランクアップ前日に。実際にそこに島民の人を本当にもう300人とか400人集まってきてもらって。なんということ。でその中で彼女にやっぱりもう頭から最後まで、もうズバッと音も全部使うと。後で音だけごまかしてね当て変えるとかそういうことしないから。もうしないと。もうそれは宣言してたんで。宣言してるわけですね。すっごい緊張してましたけど、その緊張も含めて全部役だから、泣きそうになってましたけど、泣きそうになるのをこらえて歌う歌なんで、もう必死にやってくれました。監督も相当緊張されたんじゃないですか？緊張しましたよ、もちろん。どうでした？イントロが始まったらシーンとなるんですよ。島の皆さんが本当に空気を作ってくださるし、それはコンサートのシーンだけじゃないんですけど、船でねお別れするシーンとかもただのエキストラじゃないんですよ。皆さんがもう自分ごとなんで、それを生きてきてる皆さんだということですよね。そうなんです。もうまさにこの半年後に子供と別れる親であるとか、ついこの間子供を見送った親であるとか、おじいおばあもそうですけど、みんなそういう経験をしてきた島の人たちなんで、ムードが本物なんですね。だからその中で歌うっていうことはすごくもう張り詰めてましたけど、油断してる人は一人もいないっていう空気感の中で
やるっていうことはうんすごく助けにもなったんじゃないかなと思いますけどね、うんうん三好さん自身のね。撮影後の彼女はどんな状態でしたか？いやもうすごくやっぱり肩の血が下りたというかはいはいはい。どっかねすごくね、芝居に対する不安はあんまり彼女なくて、すごくコミュニケーションもうまく取ってたし、うんうんうん島の子たちとね、うん一番年長者グループの年長者になるはい役どころなんで、うん撮影の前から島に入ってもらって一緒にかくれんぼしたりとか、なんかこうちっちゃい子たちと本当に密な時間を過ごしてもらって、もう関係性すごくうまくできてたんで、お芝居のことは本当にスムーズにいったんですけど、その歌のところだけですね。なるほどね。そこをもうやりきった時に彼女はやっぱりすごくこう、ほっとしてたのは印象に残ってます。ご両親を演じられた小林薫さんと大竹しのぶさんは、日本を代表する名優の2人と言っていいと思うんですけれども、あの名優の2人に15歳のヒロインを共演させるにあたって監督が何か気を使われたことですとか工夫されたことなどありましたでしょうか？もうシナリオを書く時から本当に両親はもう小林薫さんと大竹しのぶさんをイメージしてて、プロデューサーとももうこれ当て書きでいきますと、これもし断られたらちょっと立ち直れないかもしれないんで断られたらちょっとやばいですよと、本当ラブレターのつもりでシナリオを持っていって、でも小林薫さんとかはものすごくこういい、最初のシナリオ読んで感想をお聞きしに行った時になかなかね感想言ってくれないんですね。なかなか言ってくれないんです。どういうとこなのって島の話とかを散々した後に、でシナリオどうでしたかって聞いたら、監督はまだ若いねって言うんですよ。怖いな。でも、やる気はあるというのをすごく感じたんで、分かりましたと一言だけ言って、もう一回書き直させてくださいって言って、それも何度か往復して、でもすごく向いてる方向は一緒だってすごく感じたのは、過剰なセリフをやっぱりいらないんじゃないかっていうことを言ってくれるんですね。本当に南大東島という素朴な島のサトウキビ農家の父親だろうと。そこになんかこう過剰な演出はあまり必要ないんじゃないかっていうことをすごく言ってくださるんです。どこかねいいセリフを言ってもらおうとか、なんかこういい場面を書こうっていう風な気持ちがあったんだと思うんです。僕にも、そういうものをもうどんどん削ぎ落としていいっていう風なことを言われて、もうそれはすごくありがたい。多分もうその時小林さんは役になっていて、この役の自分は多分こういうこと言わないだろうっていうようなことも分かってらっしゃった感じなんでしょうね。だからもうどんどん削いでいって、ただ見つめるだけとか、何か言おうとするけど言えなくて立ち去るとか、もうそんな場面ばっかりになるんですけどでももうそれで薫さんがいいっていうか、そういうふうにしたいっていうメッセージがあったし、映画がそっちの方が絶対純度が高まるっていう風な気持ちにシフトしていったんで、すごく有意義なやり取りをさせてもらって。大竹さんはいかがでしたか？大竹さんはね、明美っていう主人公の母親の役、長女について那覇に行ってしまって、そこから南大東に帰れなくなってるっていう、この設定がどうしてなのかっていうことが腑に落ちるまでやっぱりこうわからないっていうふうにね、それはその通りだと思うんですよ。でそこで僕も取材していろんな家族のお話を聞いてきたこととか、もともと南大東の人じゃなかった明美さんが結婚でやってきて、この島にずっと生きていくっていうことのなんかこう苦労とか、そういうこともきっとあるだろうし、でも家族に対する愛情っていうのは絶対深くて、で長女に本当についていった時のこととか、多くは描かないんですけど、その長女のセリフとして「私のせいでお母が今ねユーナと離れ離れになってるから」っていうセリフを母親の気持ちを代弁するような場面があったりとか、そういうことで島の宿命を背負う、そういうネガティブな一面をちゃんと見せる役どころなんで、非常に難しいんですけど、多面的に描きますと。明美さんだけじゃなくて、映画全体を通して他の人々の端々で、この島はこういう現実を抱えているんだということを描く上ですごく重要な役なんですっていうことをお話しして、そういう深い話をした時に、
やっぱりこうすごく僕が言ったこと以上にやっぱ掴んでくださる人なので、それを感じてやってくれたというような感じです。なるほど。お姉さん夫婦は離婚の危機から脱して、またやり直すわけですけれども、意外なことにご両親は離婚してしまうわけですね。これは監督の中ではどうだったんでしょう。15歳のね子供の目線で徹底して描きたかったんですよ。願望とか希望だけじゃない現実っていうのがいろいろ立ちはだかりますよね。知らないところで起きたことっていうことはやっぱり知らないし、結果だけ聞かされることになるんですけど、それも含めて乗り越えていくっていうか、彼女が最後どういう気持ちで「あばよ」を歌うのかと、その360キロっていう那覇までの距離を遠いと感じるのか、遠くないんじゃないかっていうふうに思えるような一歩を踏み出せるのかっていう、なんかそういうところを描きたかったので、やっぱり大人の現実っていうことに子供の願望に届かないっていうところは、初めからそこはそういうふうにするべきだと僕は思ってました。5人で会食した時に、お父さんも那覇来れば全員一緒に住めるのにって言って沈黙がありますね。沈黙、なんと雄弁な沈黙だろうと胸が痛くなりましたね、あのシーンはね。今振り返ってみてもこの作品にとって10年近く、10年ぐらいですね。沖縄の日々を監督はどのように思い出されますか。よく撮影期間で本当にやったなって結構短い期間にギュッとやられたんですね。そうですね。那覇に5日間ぐらいで、本当に島で2週間ぐらいですね。もう南大東の1年間を描く映画で、いろんなイベント、お祭りとか、南北の兄弟島とのスポーツ大会とか、島の皆さんに本当に多大なる協力をいただいて再現させてもらってたので、毎日が本当に大変なんですよ。で、天候が本当に不順なので、天気予報が全く当たらないんですね。だから撮影隊としては非常に苦しい。明日晴れだと思って入れていたシーンが朝起きたら、もう窓開けたら宿のもうザザ降りなんですよ。で、全然天気予報と違うぞっていう状況の中で、でも島自体がやっぱりそんな大きな島じゃないんで、予定を変えてもなんとかなるんですね。で、午後から急に晴れてきたから、やっぱり晴れてるシーンをやるぞってなった時に、島のみんなに聞こえる島内放送アナウンスで、もうみんな総合スケジュール持ってるんで、午後から予定を変えてシーン何々をやりますとか言ってくれるんですよ。そしたら、ああそうなんだ、そうなったんだということで、みんなゾロゾロってエキストラの皆さんが集まってくださって、こんなに貴重な体験はないなと振り返って思いますね。でもそのおかげで非常に貴重な文化の記録として、これから未来永劫残る貴重な作品になったと。映画っていうのはどっかアーカイブの意味もすごくあると思いますし、島の南大東の皆さんが本当に島唄を必死に残して、そこの歌詞にはもうなくなってしまった昔サトウキビを運ぶための列車があったりとか、そういう列車の歌とか、もうなくなってしまったものを歌詞に乗せて残していってるっていうことをすごく感じたので、やっぱり文化って必死になって残さないと簡単になくなってしまうものだっていう側面はやっぱあるじゃないですか。そういうことで映画になんか意味があるっていうのは作る意義の一つだと思うので、僕もだからこそ嘘のない、できるだけ南大東島の現実をちゃんと取り入れた映画にしたいなというふうに思いましたね。監督、素晴らしい映画を残してくださって本当にありがとうございました。今日は本当に貴重なお話を伺いましてありがとうございました。ありがとうございます。